ない自分は死んでもよくて、周りが死んだら悲しくて、それが嫌だからっていう英語なんです。他人が生きてもどうでもよくて、誰かを嫌うこともファッションで、それでも平和に生きようなんて素敵なことでしょう。画面の先では誰かが死んで、それを嘆いて誰かが歌って、それに感化された少年がナイフを持って走った。僕らは命に嫌われている、価値観も愛語も押し付けて、いつも誰かを殺したい歌を簡単に電波で流した。僕らは命に嫌われている、軽々しく死にたいだとか、軽々しく命を見てる。僕らは命に嫌われている。お金がないので今日も一日中ダミーを謳歌する。生きる意味なんて見出せず、無駄を自覚して息をする。寂しいなんて言葉でこの傷が表せていいものか。そんな意地ばかり抱え、今日も一人ベッドに眠る。少年だった僕たちはいつか青年に変わってゆく。年老いていつか枯葉のように誰にも知られず朽ちてゆく。不死身の体を手に入れて一生死なずに生きていく。そんな SF を妄想してる。自分が死んでもどうでもよくて、それでも周りに生きてほしくて、矛盾を抱えて生きてくなんて怒られてしまう。正しいものは正しくいなさい、死にたくないなら生きていなさい。悲しくなるならそれでもいいならずっと一人で笑えよ。僕らは命に嫌